ベスター様をお守りしなければ。これより敵の迎撃に向かいます。橋の落下に巻き込まれるなよ。はっ。ここを渡らなければジェシカたちにラングリッサーを取られてしまう。少しくらい無理をしてでもここは渡ってみせる。時間がないとはいえ焦りは禁物だ。大丈夫だって。よーし行くぞ。ここは通さん。通りたければこの俺を倒すことだな。これで終わりだ。命の惜しくない奴はかかってきな。来るなら来やがれ。
邪魔はしないでもらおう。終わりだ。祈りがいい。道を開けろ。負けるわけにはいかない。だーくそ。レスター様、あとはお任せします。お前の命無駄にはしねえぜ。くそ、迎撃部隊がやられたか。残った俺たちだけでなんとかするしかねえのか。
様をお守り。これ以上やっても勝ち目はないぞ。素直にここを通したらどうだ。いや、まだわからねえぜ。この橋を落とすまではな。何？援軍か？レスター殿、橋はまだ落ちませぬか。すまねえ、作業が完了する前に攻め込まれた。我々が彼らの足止めをしましょう。その間に橋を落としてください。恩に着るぜ。レスター殿、水上船が専門のあなたにこんな作戦を頼んでしまって申し訳ない。なーに、気にするなって。俺とお前の仲じゃねえか。それよりもキース、こうやって共に戦えることの方が嬉しいぜ。各飛行隊に次ぐ。橋の側面から攻撃を仕掛け、帝国軍を食い止めろ。いは急げ、キース様に続くぞ。突撃。